エモエモ。こんにちは、えもこです。今回は3年ぶりに大幅リニューアルされた XP ペンの大画面液晶ペンタブレットアーティスト22プラスをレビューします。画面の大きな液タブは普通の液タブよりも絵を大きく表示できて、細かいところが描きやすかったり、自分の手で画面が隠れにくく作業しやすいメリットがありますが、その分価格が高くなってしまうので、大画面の液タブは気になるけど高くて手が出せないという人もいると思うのですが、この液タブは大画面なのに安いだけでなく、最新の筆圧感知16384の高性能なペンにも対応していて、価格と性能のバランスがとても良さそうな液タブなので、今回は普通サイズの液タブと書き比べてみて、大画面の液タブのいいところ、気になるところなどを詳しくレビューしてみたいと思います。それでは早速開封していきましょう。大画面なので箱が大きいです。中には液タブ本体と付属品の入った白い箱が入っていました。付属品は説明書、保証書、電源アダプター、パソコンと液タブをつなぐケーブルが3本、お絵かき用の手袋にクリーニングクロス、スタイラスペンとペンホルダー、返芯が入っていました。ペンはプロ向けのアーティストプロシリーズと同じ最新のペンが付属しています。ペンの下側にはボタンが2つと上側に消しゴムツールがついていて、設定アプリで好きな機能を割り当てられます。ペンのグリップが広めなので、私のようにペンをグーで握るような持ち方でも手が痛くなりにくいです。ペン先のぐらつきや沈み込みも気になりません。ペンと返芯を液タブに取り付けられるパーツもついていて、ペンをなくしにくいのは嬉しいです。画面には保護フィルムが貼られていて、最初に保護フィルムの上の薄いビニールを剥がしてから使いますが、気をつけないと下の保護フィルムごと剥がれるので注意してください。保護フィルムは映り込みの少ないアンチグレアフィルムで、サラサラ感はペーパーライクフィルムよりも控えめですが、硬いガラスに直接描くよりもツルツルカツカツしすぎず描きやすい方だと思います。絵を描くときは付属の手袋を使った方が汗で手が画面に引っかからずにサラサラ描けそうです。下側が角張っていないので、角に腕が当たって痛くなりにくいのは嬉しいです。上側には電源ボタンと画面の明るさを調整するボタンがついています。本体の大きさはスマホと比べるとこんな感じです。画面にボタンがないシンプルなデザインなので、大きさの割にコンパクトな印象です。画面にボタンがあるとお絵かきアプリのよく使う機能を簡単に呼び出せて時短になるのですが、そのあたりは別売りの左手デバイスを使う方が好みなので、画面にボタンがないのは気にならないです。裏側には丈夫なスタンドが最初からついていて、画面の角度を自分好みに調整できます。ほぼ直立させられるので、絵を描かないときは机の奥に置いて作業スペースを作ったり、普通のモニターとしても使えそうです。スタンドを取り外すと別売りのモニターアームにも取り付けられます。液タブはパソコンがないと使えないので、パソコンと液タブを付属のケーブルでつなぎます。ケーブルをつなぐところは裏側にあってカバーで隠せるようになっています。電源ケーブルをつないで USB-C ケーブルでパソコンと液タブをつなぎます。パソコンに映像出力に対応した USB-C がついていないときは USB-A と HDMI ケーブルの2本でもつなげます。この液タブは一部の Android スマホでも使えるので、スマホで使いたい人は公式サイトで対応機種をチェックしてみてください。液タブの設定方法がわからなかったり、うまく動かないときは XP ペンの公式サイトから問い合わせるとサポートしてもらえると思います。画面にスピーカーがついていないので音は鳴りませんが、イヤホン端子があるので、ここにイヤホンやスピーカーをつなげばゲームや動画の視聴などもできそうです。パソコンに液タブをつないだら XP ペンの公式サイトから設定アプリをインストールします。すでに他のメーカーのペンタブを使っている場合は、先に古いペンタブのアプリを消しておかないとちゃんと動かないことがあるので注意してください。設定アプリではペンの書き心地の調整やボタンに割り当てる機能などを設定できます。画面の色域カバー率が sRGB99%、Adobe RGB91% と高めなので発色
色も綺麗な方だと思います。画面のカラープロファイルは sRGB、Adobe RGB、DCI-P3 の中から設定アプリで簡単に切り替えられます。色の見え方は部屋の照明でも変わるので、より正確に調整したい人は別売りの調整ツールを使うといいと思います。画面の大きさは 21.5 インチで A4 用紙や iPad よりもかなり大きいです。お絵かきアプリは別売りのクリップスタジオペイントを使います。お絵かきアプリを持っていない人は液タブの購入特典で有料のオープンキャンバスやアートレイジ6などが無料でもらえるので、気になる人は公式サイトをチェックしてみてください。それでは実際に描いてみたいと思います。直線を引いたりペンを素早く動かしてみましたが、線が遅れて描かれるような遅延もなく普通に描きやすいと思います。線がガタガタするようなジッターも気にならないです。本荷重が今までよりも軽くなっていて、手にあまり力を入れなくても描けるので、描き終わりにシュッと力を抜くような入り抜きも綺麗に出ていると思います。描けられる筆圧の強さも以前のペンより増えていて、以前のペンだと認識しなかったような強めの筆圧でもちゃんと筆圧の変化を認識しているので、筆圧が強めの人でも描きやすそうです。筆圧感知の精度が今までの倍になったので、そのあたりの効果が出ているのかもしれません。今までの筆圧感知8192のペンも個人的に十分描きやすいので、筆圧感知が2倍になったから2倍描きやすくなっているというわけではないですが、普通に描きやすいペンだと思います。画面の示唆は先日レビューしたアーティストプロよりも少し奥にへこんで見えますが、ペン先とカーソルのズレは気になりませんでした。カーソルの見え方は液タブを見下ろす角度で変わるので、カーソルがずれて見える場合は設定アプリのエリアの設定、画面エリアにあるキャリブレーションで調整できます。ペンを浮かせてカーソルを操作できるホバー機能もついています。大画面の液タブは画面の端の方に行くとペン先とカーソルがずれて見える場合がありますが、この液タブは画面の端でもペン先とカーソルのズレが少なく、端の方のボタンも押しやすかったです。ここからはイラストのメイキングをご覧いただきながら、この液タブのいいところ、気になるところを話したいと思います。まずいいところですが、画面が大きくて作業しやすいところです。普通の液タブはボタンの表示が小さくて押しづらいことがあったり、絵を描くときに画面の大部分が手で隠れて見づらい時があるのですが、この液タブは画面が大きいおかげで画面が手で隠れにくいし、ボタンが大きく表示されて押しやすく作業しやすかったです。私はパソコンで動画編集などもするのですが、この液タブは普通のパソコンのモニターと同じくらい大きいので、お絵かき以外の作業に使いやすいのも良かったです。10インチ台の液タブは他の作業をするには少し小さすぎるので、ほぼお絵かき専用になってしまいますが、絵を描かない時に普通のモニターとして使いやすいのも大画面の液タブのいいところかなと思います。ただ小さい液タブも価格が安くて持ち運びやすいなどのメリットがあるので、予算や作業スタイルに合わせて液タブの大きさを決めるといいと思います。画面の発熱がほとんどないのも良かったです。液タブは長時間使っていると画面が熱くなることがありますが、この液タブはイラストを1枚描いた限りでは画面の発熱は気にならなかったです。次にこの液タブの気になるところですが、この液タブは画面の解像度がフル HD なので、小さい液タブから乗り換える人は画面のドット感が少し気になるかもしれません。小さい液タブと見比べると分かりやすいのですが、どちらも解像度がフル HD で表示できる情報量は一緒なので、小さい液タブの画面をそのまま拡大したような感じになって、小さい液タブの細かい表示に慣れていると最初のうちはドット感が気になってしまうと思います。なのでそれが気になる人はフル HD よりも解像度の高い液タブを選ぶといいと思います。ただ解像度が高いとドット感が目立たなくなる代わりに画面に表示される情報量が増えるので、パソコンの性能が低いと作業中に処理落ちしてしまったり、価格もフル HD のものより数万円から数十万円ほど高くなってしまうので、なるべく安く大画面の液タブが欲しい人で、解像度がフル HD でも十分な人にはとてもコスパが高い液タブだと思います。ドット感もすごく気になるというわけではなく、直前まで小さい液タブを使っていたので気になりましたが、しばらく使っていると慣れて気にならなくなった
ったので、初めて液タブを使う人はドット感はあまり気にならないかもしれません。XP ペンの液タブは家電量販店でお試しできるので、気になる人はぜひ実際に触ってみてください。この液タブを使った感想ですが、低価格なのにアーティストプロと同じ高性能なペンが使えて10万円以下で買える大画面液タブの中では価格と性能のバランスがとてもいい液タブだと思います。同じ価格帯でペンの性能が同じアーティストプロとの違いは、画面の性能がやや抑えられているところで、プロの方が公式域だったり示唆が少なかったりするので、画面の綺麗さを重視したい人はアーティストプロを選んで、画面の大きさと作業のしやすさを重視したい人は今回レビューしたアーティスト22プラスを選ぶといいのかなと思います。安くて高性能な大画面の液タブを探している人はよかったら参考にしてみてください。この動画は2023年に撮影しました。液タブは基本的に新しい方が高性能なので、この製品が気になった人は XP ペンのサイトで新型が出ていないかチェックしてみてください。今回紹介した製品のリンクは動画の説明欄に書いておきます。このチャンネルではおすすめのガジェットやお絵かき関連の動画を投稿しています。この動画が参考になったよという人はチャンネル登録や高評価、コメントなどしてもらえると動画を作る励みになるのでよろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。